香川県でも台風12号の接近に伴い雨や風が強くなりました。小豆島町では午前6時からの1時間に40ミリの雨が降り、県内の8市9町に一時大雨や暴風などの警報が出ました。台風の影響で JR 四国は始発から瀬戸大橋線を含むすべての列車の運行を見合わせています。また高松港と小豆島や玉野市の宇野港などを結ぶフェリーや高速艇も始発から欠航しました。